血をすする鉄。鬼の真の像はゆっくりと動きを止めた。鬼はこの世に別れを告げた。次々と敵をなぎ倒す。クロード、狙いを誤たなかった。クロードはイオの分身を破った。敵は次なる戦いに備えて陣を組んでいる。八軍の怒り。八軍の怒り。八軍の怒り。クロード、ついに鬼を退治した。クロードは行き着く間もなく戦いに備える。
神は破れ去った。鬼の命の灯火は静かに消えていった。クロードはさながら死を運ぶ風だ。クロードは彼方から静かに敵を葬った。クロードは次なる敵を一目見るなりとゆっくりと息を吸った。イオの分身は倒れた。八門の怒り。目にも止まらぬ早業だ。クロードに狙われたが最後敵に逃れる術はない。もう二度と動かない神は仲間とのつながりを断たれ、骨が折れたな。敵の掩蔽が向かっている。
今の分身は深手を追い消えていった。八軍の怒り、追いつけない。八軍の怒り、クロードはついに鬼を退治した。クロードはしばし息をついだ。逃げも隠れもせぬようだ。分身は破れ去った。八軍の怒り、クロードは務めを果たした。八軍の怒り、八軍の怒り、まだまだ辛抱の体はもう二度と動かない。くらえ、八軍の怒り、続いたぞ。クロードは決して倒れぬと互いに誓い合う。八軍の怒り、八軍の怒り、
イオの分身は不イオの勢は クロードにとって退治できる敵などいない。これで終わりでないことにクロードは気づいていた。クロードはいくつく魔物の戦いに備える。神は破れ去った。
仲間とのつながりを八幡の怒りを断たれ、敵の新手が姿を現した。イオの分身は破れ去った。敵の目は追いつけない。クロードが満たされることはなかった。八幡の怒り、刃の錆となり果てる。八幡の怒り、終わったな。ありそうになった。リオの分身は倒れた。
さなかった。クロードは狙いを誤さなかった。これでクロードを殺せると敵は固く信じた。深手を覆い消えている。ミオの分身は破れ去った。
クロードはいかなる戦いであろうと備えを怠らない。全て倒したか。敵は次なる戦いに備えて陣を組む。術ではない。クロードは敵を退けたが、これでしまいではない。
恐るべき敵が現れた。クロードはしばし勝利の余韻に浸った。だが新たな災いは目前にまで迫っている。